はい、こんにちは、キナッチです。今日からですね、ダイエット記録を動画にしていきます。月曜日から日曜日、食べたものと体重を毎度公開していきます。今後のね、僕の変わりようとともに、今ダイエットしてる方、これからダイエットする方、ともに頑張っていきましょう。では、スタート。はい、ということでね、はい、歴史的快挙を成し遂げるための一食目。記念すべき一食目はこちら。の塩焼きね、デブイレブンの皿の塩焼きはね美味しいんですけど、これはいかにどうなのでしょうか。最近醤油で食べるようになりました。お魚、以前まではポン酢一択やったんですけどね。ではいただきやす。まずは味噌汁から、こちらね、湯気でございます。うわぁ、ま、骨ついてるわ。確かね、サバはね骨なかったんですよ。いただきやす。めちゃくちゃうまい。そんなにね、あの油がめちゃくちゃ乗ってるよっていうことではないんですけど、はい、美味しい。ちなみにダイエットスタート時の体重が 95.8kg で、今2週間経ってるんですけど、約 3kg 痩せました。まあ、最初はね、痩せやすいんで、まあ、これから頑張っていきますわ。以前やってた食べて痩せるダイエットは、約2ヶ月で、10kg 痩せましたね。まあ、1日1食の場合は、すごいね、ストレスがかかってました。まあ、1日1食なんで、まあ、わかる通りね、食べてない空腹の時が一番しんどかったんですよ。まあ、その分ね、食べてる時は、まあ、思い存分食べれるんで、あの幸せ感はやばかったっすけど、やっぱりね、このちょくちょく食べる方が断然楽、まあストレスはないっすね。ちょっとこれ骨もいけんじゃね。ギリいける感じ。まあ今僕がね、2週間続けてるダイエットが、1食のカロリーを700前後に抑えてます。で、1日トータル2、3食食べる感じですね。まあ5、6時間に1回お腹が減った時に食べる感じ。それと運動は、筋トレは全くしてなくて、1日30分以上の、まあウォーキング、まあ歩いてます。ごちそうさまです。はい、こちらローソンの豚の生姜焼き。これめちゃくちゃ美味しいんですよ。いただきます。定番の味付け。で、これセブンイレブンのゼロサイダー、カロリー糖質脂質ゼロのやつ。あー美味しい。まあ、炭酸でね、お腹を膨らますっていうのもあります。最近ね、昼夜逆転してるんで、まあ、大体12時ぐらいに寝るかな。ちょっと飯テロしときます。ご飯生姜焼きどうでしょうか。ちなみにローソンの生姜焼き、もう一つ、あの冷凍の方あるんですけど、それがねまた美味しいんですよ。味噌汁は1日2杯までにしてます。ごちそうさまです。おやすみなさい。おめでとうございます。体重上がっていきます。93.4。トゥルリルリルトゥトゥルトゥトゥルルいつけぼーよ君はサンバよなれんなるるだるだな。はい、ということで、朝起きたらね、僕はまず、ゲームをします。で、起きたてね、僕あのお腹あんま空かない体質なんですよ。なんでこっからね、まあだいたい6時間ぐらいゲームぶっ通しでして、空腹紛らわせます。だから、まあ、起きて朝一のご飯は、だいたい12時過ぎかな。1時ぐらいになる。で、今日は雨が降ってるんで、走りに行けないと思うんですよね。これが辛いところ。雨の中はちょっと、走れないっすね。で、言うの忘れてたんですけど、こちらね、はい、トマトジュース、僕毎日飲んでるんですけど、これはね、撮影動画上には入れないです。まあ、最初なんで、まあ、伝えときます。カロリーが39キロカロリー。それと、まあ、カロリーはないであろう、サプリを、3種類ぐらい飲んでます。なんで今からずっとゲームして、はい、お腹減ったらご飯食べますね。はい、ということでありがとうございました。今雨が止んだんで、歩きがてらね、ショート用の動画、まあ、撮影するためにすき家行きます。そうですね、柔らかチキンと、S のバニラシェイクですね。はい。シェイクもどちらに入れてよろしいですか？あ、大丈夫です。はい、ちなみに流しながら、はい、今撮影終わって、柔らかチキンカレー食べてます。これめちゃくちゃうまいよ。これ見てよ、このチキン。炭火感もほんのりあってめちゃくちゃ美味しい。
ま、このカレーは万人受けっていうか、ほんまにおうちカレーやね。子供から大人までみんな好きなカレー。まあ、いつもね、400キロカロリーっていう提示してるご飯、まあ、白ご飯があるんですけど、あれはどうやって計算してるかというと、約何グラムで約何キロカロリーです。4合のお米を炊いて、それを5回か6回に分けて食べてます。まあ、なんで、つら盛りの時は400キロカロリーぐらいで、ちょっと少なくして足りない分は350みたいな感じです。カレーは太るぞ。うん、うまい。ごちそうさまです。カレー食べてこのシェイクも飲んだらお腹いっぱいですわ。この後はユーネクスト見たりなんやかんやしてまたご飯食べます。セブンイレブンの豚バラチャーシュー、これめちゃくちゃ美味しいんですよ。豚の臭みとかも少なくね、ど定番の味付けです。いただきます。うん、うまっ。ここ最近 Unext で水曜日のダウンタウン100話ちょっとあるんですけど、全部一気見したんですよ。まあ、バラエティというか、まあ、地上波最近は全然見てなくて、あの YouTube とかね、はい、TikTok とかしてなくて、テレビ全くつけなかったんですよ。でもいざ見てみるとめちゃくちゃ面白いですね。やっぱり芸能人っていうか、このテレビっていうのは最高にクオリティが高い。めちゃくちゃ腹抱えて笑ってます。で、そこでね、ちょっと思ったのが、まっちゃんの存在。今まで気づいてなかったけど、おるのとおらないのでは、もう全くの別のバラエティってなるぐらい面白くなくなる。一気見してるからこそわかる、あの存在感。早く帰ってきてほしいですね。ちなみに水曜日のダウンタウンとクレイジージャーニーも見てるんですよ。あの小池栄子とバナナマンが出てるやつね。で、そこのメンバーもまっちゃんがいるんですけど、今はいない。まあいろんな意見とかあると思うけどね。まあ世間は厳しいわけですよね。まあ世の中なんてね、言ったもん勝ち、嘘か真実なんてね、まあわからんものだらけなんですよね。まあ、そこをね、ああだこうだ言うても解決しない問題なんで、難しいですね。ん？うまっ。まあ、一番好きな芸能人、まあ、芸人で言ったら千鳥なんですけどね。あとは、ま、昔、滑らない話とか、まあ、イッテ Q とかで、あの、宮川大輔。まあ、宮迫も好きやった。今なんて当たり前のように見たい時に見れますもんね。昔なんて撮りだめ、ビデオとかで撮ったり、まあ、DVD 買ったりしないと見れなかったですからね。あんまり今はテレビ離れっていうのが進行してますね。猫まんまっていうの味噌汁かけご飯めっちゃ好きなんですよ。あ、昔は何でもかけてましたご飯に。今朝の7時半ですね。先ほどねご飯炊いてきました。あの寝る前のご飯ですね。で、それで、はい、こちらウィルキンソンの炭酸をね、はい、空腹紛れに飲みます。はあ、美味しい。で、この生活、まあ、カロリー制限をしてから、まあ、2、3週間経つんですけど、まあ、最初の1週間はやっぱきつかったっすね。まあ、1食ね、だいたい3合ぐらいの米食べてたんで、この400キロカロリーの白ご飯、だいたい何グラムやろ ?300グラム前後かな。はい、それに抑えるのってめちゃくちゃきつかったです。で、2週間以降ぐらいはもうね、今になっては全然楽です。逆に、もうこんな食べて太らんのかっていうぐらいね、満足度はあります。今回はね、リバウンドしない、まあ、健康的って言ったらおかしいけど、その暴飲暴食をやめるダイエット、まあ、頑張っていきますんで、これからもね、僕の代わりを楽しみにしてください。まあ、とりあえず今からご飯炊けるまで、はい、ゲームしていこうかな思います。はい。ということで、寝る前のご飯、こちら、セブンの牛タン。これめちゃくちゃ美味しいんですよ。このレモンの香りとか、このコリコリした食感もジューシーさ、旨味がすごいんですよ。ウィルキンソン、あと一気飲みします。ではこちらの肉厚タンいただきやーす。めちゃくちゃうまい。
以前のダイエットは2ヶ月で10キロ痩せた、まあ1日1食のダイエットなんですけど、まあ、今回はね、まあ1日2食から3食、まあ、総カロリーを計算するやり方なんですけど、まあ、僕的に思ってる一番大事なところが、空腹になりすぎないこと。そこが一番ポイントとしてます。やっぱり空腹になりすぎると、めちゃくちゃ食べたい願望が出て、爆食いしちゃうんですよね。だから、適度にもう4、5時間ぐらいでお腹空いた時に食べる。この空腹を紛らわす。これが一番大事です。それと前回も言ったんですけど、寝る前に食べる、この睡眠前に食べるっていうことも心がけてます。やっぱりダイエットの辛いところって寝る前の空腹、僕はあれが一番辛いと思ってるんで、シンプルに空腹で寝るのってめちゃくちゃ辛い。それプラス熟睡もできない感じするしね、まあ、今後体重の減り具合とともに、まあ、ご飯の量を減らしたり、まあ、食材変えたりしていきますにしても、炊きたてのコシヒカリはうまい。最後はこのタレと一緒にいただきます。タレがまたうまいんすよ。ラスト1ターン。ごちそうさまでした。ではおやすみなさい。おはようございます。93.0。さっきね、業務スーパーとかね、ちょっと買い出し行ったんですけど、スポンジがね、業務スーパーとキリンドル全然値段が違うかった。まあそういうことはさておきね、僕が飲んでる、サプリね、はい、紹介します。はい、こちらビタミン C とビタミン B、それとスーパーマルチビタミンミネラル、それとご飯前には賢者の食卓です。まあトマトジュース以外にこういうの飲んでるっていう紹介で、今からね、はい、編集作業して、まあお腹空いたらご飯食べます。今ね、縦動画、まあショート動画撮影してたんですけど、の業務スーパーの手羽先マジで美味しくない。以前業務スーパーの商品まあ今日ガチレビューしてる時に僕は確信したんですよ。業務はマジでうまいと。だがしかし現実を突きつけられました。何でも美味しいなんてありえないですもんね。いやー、これでカロリー取るんは嫌やな。この味付けめちゃくちゃ甘っこいんですよ。それプラスブラックペッパー、まあ黒胡椒の味付けがめちゃくちゃ濃い。鶏肉は柔らかい感じはあるんやけど、ネチャネチャしてる感じで、このお肉自体はパサパサっていうかボソボソしてるんですよ。これはさすがにやねって感じ。まあこういうこともねあるのは仕方ないんで、まあとりあえずね時間かけて食べていきます。はい、捨てないっすよ。はい、捨てないっすよ。今の世の中で、ね、捨てたりしたらね、まあいろいろね叩かれたりするんで、うん、捨てないっすよ。捨てよ。こちらセブンイレブンの牛肉ごぼう、これもまたうまいんすよ。すき焼きと肉じゃがの間って感じの味で、ここに七味をかけちゃう。たっぷりね。でこちらね、初めて食べるひじき。ではこちら七味をたっぷりかけた牛肉ごぼういただきます。続きましてひじきいただきます。めちゃくちゃうまい。定番の味付けザひじきやね。豆とか人参、それとでっかいね、レンコンが入ってるんですけど、シャキシャキして美味しいね。この生活してから外食が全くなくなりました。ラーメンとか食べたんやけど、ラーメン食べて一発アウトですからね。ラーメンとチャーハン、唐揚げ、餃子みたいな感じでね。まあ、たまにね、外食もいいかなと思ってます。チートデイみたいな感じで。ひじき全部入れちゃおう。ひじきご飯うまいよね。うますぎる。セブンのカップデリのひじきも美味しかったんですけど、十分これでもうまいよ。ごちそうさまです。まあ、今回ね、はい、初回っていうことで、まあ、イレギュラーで、月曜から日曜日ではないんですけど、まあ、今後は1週間ずつ、土曜日の夕方に、まあ、更新しようかなと思ってます。ではね、なんやかんやしてまたご飯食べます。こちら、セブンイレブン、デニーズ監修のタラコスパゲティ。それと、砂糖のご飯。デニーズはね、ファミレス界で2番目に好きです。ちなみに1位はびっくりドンキーです。デニーズが好きな理由は、初めてデニーズでオムライス食べた時の衝撃が凄まじかったね。巻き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 。いただきます。
めちゃくちゃうまい。このたらこの塩味とバターがめちゃくちゃうまい。デニーズに外れはなかった。うん。パスタ、スパゲティとご飯食べる人の割合ってどれぐらいなんやろ？ご飯とお好み焼きみたいな感じで、まあ、あれはね、関西、関東問題があるとは思うんですけど、まあ、僕が高校の時は、おかんがデニーズで働いてて、めちゃくちゃ長いパート、パートリーダーみたいなやつです。まあ、僕がね、バイトどこしようかなって言って困ってる時にね、紹介されました。で、深夜勤務について、まあ、1ヶ月、2ヶ月ぐらいしたんかな？何の前触れもなく飛びました。あの時はね、迷惑かけたな、思ってます。まさかあなたのところの息子さんが飛ぶなんてって思ってたと思います。にしてもうまいっすわ。寝る前に炭水化物炭水化物食べてね、痩せるって素晴らしいじゃないですか。まあ明日の体重知らんけど、なんかうますぎて一瞬で食べてしまった。もうラストです。うん、ごちそうさまです。ということでね、おやすみなさい。バイバイ。ありがとうございます。92.9。ということで今、ショート動画撮影終わったところです。今日はね、少し早めに起きて、ずっとゲームしてました。だから、めちゃくちゃ空腹やったんで、味覚研ぎ澄まされてる時やったんで、違いがあからさまでした。まあ、セブンイレブンの金のウインナーと旨辛チョリソーで比較したんやけど、個人的にはこっちの旨辛チョリソーの方が美味しい。この肉の旨味とジューシーさ、中の粗挽きっていうか、軟骨みたいな食感が最高やった。で、最大のポイントはこちら、旨辛って名前の通り、少しピリ辛なんですよ。これがまたね、お酒とかご飯にも進む感じで最高。で、こっちの金のウインナーも美味しくないわけじゃないけど、旨辛に比べて、このジューシー感、皮の感じとか旨味が全然なかった。食べる順番が旨辛、金旨辛って食べたんやけど、ほんまに違うかった。これは確信したね。これご飯と食べたいんですけど、少しね、体重の減りが停滞してるんで、こっからもうちょっと抑えていこうかなと思います。まあ、ダイエットして毎回思うのが、最初の体重の減り、今水分抜けたりとかそういった関係もあって、めちゃくちゃ減るんすよ。で、そっから停滞期が来て、またガンって減って、まあ緩やかに減っていく。まあ僕の体験談から言ったらそんな感じなんですよ。だから、ちょっとご飯の量を、いつも400キロカロリーのところを350ぐらいにしようかなと思ってます。んー、ソーセージと豚の角煮が僕大好物なんですよ。んー、最高。んー、うま辛チョリソー、うまっ。ごちそうさまです。今からね、走ってきました。マクド食いてー。今日は大好きな金の角煮ぶっかけちゃいます。うわ、落ちた。よいしょ。ソーセージからの金の角煮も最高の組み合わせでございます。まあ、この賢者の食卓って食物繊維、まあ、少し甘みがあるんですよ。ではいただきましょうか。このタレだけで美味しいよね。コシヒカリと金の角煮でいただきます。うん、まっ。幸せ。てかもう最近の夜はめちゃくちゃ寒いっすね。夏が終わり、秋が本番的に入りましたね。飲み物はセブンのゼロサイダー。これうまいよ。以前ショート動画でもあげたんですけど、この甘さでゼロカロリーは嘘よ。ほんまにゼロカロリーの定義って何よって感じ。ご飯の量を減らすのは明日からにしますね。まあ、以前食べた業務スーパーの角煮もうまいけど、やっぱり金の角煮やね。流し込みます。今日ね、走りに行ってる時に、松の屋のカレー、欧風カレー、まあ、野菜ゴロゴロ欧風カレーのカツカレーがあるんですけども、あれが食べたすぎて、もうあの破壊力っていうか、うまさ半端ないんですよ。ダイエットしてなかった時なんて、夜中1時、まあ、深夜帯なんて、まあ、中部すき家、マイカリー食堂、毎日のように行ってました。ごちそうさまです。まあ、この後ね、なんやかんやして、あと一食食べる予定ではあるんですけど、少し眠たいんで寝るかもしれないです。おはようございます。
92.3。まあ、昨日あれから睡魔がやばくて早く寝て2食やったんですよ。なのでね、今日測ったら最高に痩せてました。まあ、こんだけ痩せてたらやる気が出てくるんで、まあ、今日も2食にしようかなとか考えがちなんですけど、それをやったら意味がない。どうせ昨日の摂取カロリーが少なくて痩せてるんで、それを今日もやっちゃったら空腹とかがしんどくて結局続かなくなる。あのお腹が減りすぎて爆食してしまうっていうね、リバウンドになっちゃうんで、ここをグッと我慢していつも通りのやり方でやる。まあ、実際問題ね、今から食べたらどうせまた明日には体重戻ってると思うんですよ。なのでまあ、今回のダイエットは何回も言いますけど、徐々に徐々にまあ、リバウンドしないように痩せていく。これが一番大事なところです。で、今夕方の7時前か、この時間の空腹って僕全然耐えれるんですよ。まあ、前も言ったように夜の空腹以上に耐えれないものはない。もうこの昼間の空腹は基本的に何か用事をしたり、まあ、ゲームしたりしたら全然耐えれる。だからやっぱり寝る前が一番きついね。空腹の時のね、トマトジュースが染みる。ちなみにサプリとトマトジュースはもう2年ぐらい続けてます。基本3日坊主の僕なんでね、めちゃくちゃ珍しいですねこれは。まあ、最近っていうか、まあ、ずっとこの生活、まあ、ダイエットしてコンビニ飯がめちゃくちゃ多いんですよ。なので今後はまあ、料理、簡単な料理をねちょっとやっていこうかな思います。料理がね初心者なんですけど、まあ、クックパッドとかね、まあ、Google で調べて、はい、やっていきます。今さっき業務スーパーのフランクフルトのショート動画撮り終えたところです。でこれがマジで美味しくて、あの屋台の味っていうか、僕が小学校の時に市民プール行ってたんですけど、そのプールの前にね、あの出店みたいな感じでやってるフランクフルトと同じ味、めちゃくちゃ懐かしい。これはマジで好きな味やな。いただきます。うまっ。ほんまに懐かしくてうまいわ。多分今頃ショート動画でこの動画は上がってると思うんですけど、もう一回言います。あの、このご飯が進むか進まないか具合、このちょうどいい絶妙な味付けがたまらんのっすよ。最高。で、この業務スーパーの冷凍のハンバーグも、いい意味で偽物のハンバーグみたいな感じで美味しいです。この粗挽き感とかはないんですけど、シンプルにうまいね。ごちそうさまです。まあ、今日はね、一食目が遅い。まあ、2時前ぐらいか。さっきまでね、二度寝してたんで、こんな時間になってしまいました。ということで、頭刈り上げました。少しね、はい、伸びてきた。まあ、ロン毛になってきてたんで、はい、もう一回刈りました。次はね、店で、まあ、刈り上げてもらおうかなと思ったんですけど、まあ、いつも夕方に起きるんで、もう閉まってるんですよね。ちなみに僕が行く散髪屋さんは、1000円カットです。まあ、1000円言うても税込み980円やったかな。確か丸刈りやったら500円でやってくれるんかな。めちゃくちゃ安い。ところです。で今日のご飯がセブンイレブンの豚トロ焼き。これもうまいんすよ。このネギ塩の味がねたまらんくうまいです。それといただいたプリン、まあ、さっきねあーだこーだ言うてて、まあ、1日2食にするのはダメ、3食にしようっていうね、まあ、そう言ってたんですけど、なんか時間が時間なんで今も6時過ぎなんですよ。だからその我慢しなければまあ2食でもいいかなって、もうめっちゃ腹減った減った減った、でも食べたらあかんっていう2食はやめようと思ってます。だからこのご飯もまあ減らすって言ってたけど、まあ400キロカロリーぐらいのご飯入れてます。では早速いただきます。うまっ。もうネギ塩のタレだけでうまいよ。まあ、話全然変わるんですけど、最近見てる YouTube が東出くんの動画なんですよ。あの山の生活を撮ってる YouTube、 あれがめちゃくちゃ面白くて、もう0話から今60話ちょっとあるんかな、もう全部見てます。最近の動画が50分とか、まあ、1時間弱あるんですけど、もう短いって感じてしまうぐらい面白い。まあ、あの動画見ててやばいのが、あのご飯めっちゃ作るんですけど、まあ、料理するんですけどね、あの鹿肉とか猿とか野生の肉の料理が多いんですけど、めちゃくちゃ美味しそうなんですよ。しかも東出くんが男前で全て絵になる。それと坂上さんっていうカメラマンがおるんですけど、その人も謙虚で素晴らしい。自然の音とかですっごい癒される。タレかけちゃいます。負けじと飯テロ。あー、緑茶うまい。ご飯にはやっぱり緑茶よね。あのさっき動画の編集してたんですけど、フランクフルトとかハンバーグのカロリーってやばいっすね。ジャンキーっていうか、ああいう美味しいもんっていうのはやっぱりカロリーが高い。デザートのプリン、いただきます。うん、美味しい。このカラメルのところがうまいよね。
さんです。はい、これからね、まあ寝るかもしれないし、ご飯食べるかもしれないですけど、また体重楽しみにしておいてください。お疲れでした。